はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回も白洲高校でやっていきます。で、前回ねちょっとパワーヒッターが取れなかったのと、弱当たり上手持ってんね、パワーヒッターがね取れなかったんで、ミサちゃんを連れてきました。まあ運が良ければ2で、まあ最低でも1は掴めるといったところですね。あとは永久機関の大谷と、他のメンツはね能見軍団で来てます。神宮寺、雷、諸井くん、まあ、全員コンボがある人ですね、能見さんと。まあ、これでちょっとやっていきましょう。まあ、本当はねここら辺の能見軍団が試合経験点ボーナスがついてると点数的にも結構伸びてくるとは思うんですけれども、そこまでのレベルには至ってないんで、でこの中でいくとあれですよね、神宮寺がちょっと金徳不確定っていうところかな。成功率もねそんな高くない感じがするんですよね。頻繁に使ってるわけじゃないんでわかんないですけど、まあ、あとはねそれぞれの骸骨がうまくはまってくれるかどうかというところですね。でまあミサちゃんね連れてきたけど、大体ねこういうことするとパワーヒッターくれたりするんですよね。永久機関大谷ですね。これはね序盤は助かるよね本当に。最初のね能力が低い段階だとやっぱなかなか指導ができないんで、ブロックまあでも序盤でやるとそうか、こういうのが来るのか。もうブロックは絶対潰しましょう。あ、ここはねシラスの場合はやっぱり割り切っていかないとちょっと弊害になっちゃうんでね、ブロックじゃあ3回掴むかって言われたらそれはさすがにもったいないでしょっていう。あー1回寝る、妄想する、それかいや寝よう、もったいない。うん、早めにミサちゃんが出てくれればよかったんだけど、後イベでは最後かな。で前さん後さんにはなってるんで、でまたお守りは持ってきてます。んー、ここはここだね、ちょっと開けてこう。能見さんとね雷の評価が上がれば精神で回復できるんで、諸井くんも火事場のバカ力で、まあ、大谷もねあの切磋琢磨で結構また精神ポイントを使う金徳が来てますけれども、26、え、いけるか、なんかわかんねえな、26、割とギリで潰せるかっていう話か。今だいぶ使っちゃったからな。どうする、これはかけるか。ブロックは来ないだろうさすがに。盗塁アシストじゃ取っとく。でブロック来たらやだな、やっぱり取っとこう、取れるもの取っとこう。あとは天に願うのみ。まあ、パワーヒッターもね2だとちょっと厳しいからね、くれてもいいんだけど、高速チャージ。だから序盤でこういうイベントで経験点をくれるのもわりかしありがたいかな。なるべく早めに、あー妄想ミサちゃんがあるね。ちょっとこれはどうする、いろんなところで悩むな、ミサちゃんだな。告白の評価にはね絶対足りてないんで、見守って評価を上げていきましょう。一回も練習してないよねミサちゃんと。ここで体力もちょびっと上がります。諸井くんの人が良すぎるか。何がいいんだっけ忘れちゃったよ。一番上にしてみよう。ミート多用あ、またミサちゃんここにいるわ。一応見よう、また大谷くんの永久期間か。だーミサちゃんだなここでパワヒが欲しい。耐えろよ、うまく取りなす。
耐えてくれればパーヒが2になる。ダメだ、貧弱野郎め。減らされたパワーが戻ってきたな。ここはどうしようかな。コツで選んでいくか。雷とのコンボでしょ。意外性かラッキーボーイか一番下のチームプレーかって言われたら、ラッキーボーイはコツ2で取れんのか。これにしよう。意外性ってなんかどっかでもまた取れたよね。でラッキーボーイは大谷のイベントもあるけど、大谷のイベントはムードでも取りますか。まだムード取ってないからね。D51 C61 か。 D51 ってどうなの、持ってける。いや絶対無理だな。絶対無理だ。ってことはおとなしくミサちゃんいるな。ミサちゃんにしよう。告白に乗ってくれればあとはもう妄想で持ってくんだけど、どうだ。ここに人がいっぱいいる。あミサちゃんとりあえず乗ったね。E48 も無理そうだな。雷ただねパワーヒッター持ってんだよね。1でもいいからくれれば嬉しい。ちなみにコツはね全部取ってなければ絶対くれるんで、まあそれはいいですね。あれこれは何イベントだ。ここでは買えないようにしておく。臨床ポイントか。 E44 でもちょっと体力ねえな。能見さんの妄想か。寝よう。で存在感を発揮しろと。ここもコツでいきましょう。競争心か。そうかこれ競争心取れるんだ。これにしよう。これで大谷の骸骨がそういえば取れるよね。で試合はやっぱり勝ちに行きたいんで一番弱いところにしましょう。太平楽。この組み合わせ強化太平楽でやったよね。大谷入れて存在感を発揮しろで骸骨を取るみたいな、そんな動画をね作った気がする。ムード、あーミサちゃん来てるね。これはちょっとミサちゃんやりたいけど永久期間か。あーやろう。やはり告白は最優先だな。もうでもちょっと妄想はきついよね。これ3ターン使ってるもんで、ミサちゃんにパワヒがな。ちょっと悲しかったけどな。ここで経験点を取れれば結構でかいんだけど、おいきなり2点取られてた。もう無理だ貧弱すぎる。これ何なのさ、3打席0安打0打点だったって言ってさ、スカウト評価が23上がるさ、意味が分かんねえんだけど。まあ、上がってくれる分には全然いいんだけどさE48 まだもうちょっと弱いよね。無理かこれ。はい来た、ギリギリいけたね。やろう。はい2人。ここら辺は結構悲しいな。来ると潰せるもんをまた潰しておくか。
勝てるか。おお、勝った。いやーマジでね、こいつがね挑戦者大谷になるだけで全然違うと思うんだよね。まあ普通の大谷くんも強いんだけどね。永久期間か C の61 まで持ってける。さっきそれでコツを潰さなくて体当たりとか引っ掛けられたかな。どうする。まずは悪球打ち取るでしょ。代打も取っておくか。ヘッスラ体当たり、ムードも取ろう。高速チャージ取る。ゲッツー崩しも取る。ラッキーボーイも取っておこう。こんなもんか。あれ、なんか36-36みたいなのってなんかなかったっけ。取れた。まあいっか。でここはちょっと永久期間に任せるか。あ、そうそうそう、もう一つね、これコツやったとしても評価はね上がんないんですよ。だからちょっとタックが組めるまでは遅いかな。うーん、教えてもらおう。あ、精神下がるんだっけ。ここはE41、 ビンシュは全然足りない。こっちだね。だ、初期評価低いやつらは少し厳しいかな。アベレージヒッターはやっぱり4かな今のところは。打開ってどうだったんだっけ。上り調子欲しいね。ミサちゃんの骸骨が欲しい。あ、そっか、ミサちゃんも別に確定じゃないといえば確定じゃないんだ。で、総合力が D になりましたけれども、今回クラヤちゃん入れてないんで、体力は回復しないっすね。じゃあここはお出かけしてミサちゃんデートしますか。まあ、成功率はねどうだろうね、高めだとは思うんですけどね、ミサちゃんの方は。まあ、それも加味するとやっぱり多くても2人までだよね、不確定って入れられるの。12月の1週、雷がまだか。特に妄想もないんで雷の評価を上げていきましょう。回復してくれ。とにかく回復が欲しい。ドラム缶じゃ回復しないです。何これ、すっげえもらえたんだけど。パワーヒッターもらえたよ。ドラム缶何これ、こんなあったんだ。あ、でここはなんかもうどっちも取っちゃったから挨拶にして体力の上限を上げていきましょう。で、12月の3週はもう練習できないんで、体力的に精神が来ない限りミサちゃんとデートして、まあ、ミサちゃんのデートはそもそも回復するデートじゃないんで、次は。あ、12月の2週じゃん、まだかといって妄想使うのもさすがにあれだしな。最悪2回連続デートでもいいか。2回回復しない時が来るんでね。12月の4週のクリスマスで回復して、でそこまで来ればもうデートが詰まることは多分ないと思うんで、精神にいいのがなければまたデートしましょう。あ、荒領事ででも回復できんのか。いや、どうする。みんなの評価どうだったっけ。そこそこいってると思うんだけどな。回復しよう。で、12月の3週はじゃあ練習をします。特にいいのがないけど。いや、結構乗ってなかったね。大谷は乗ってるか。
まあ、あと神宮寺くんだけか。そうするとまあ、評価上げていきましょう。でまあ別にこれは回復するわけじゃないんで、まあ、なかなかタイミング的には悪くないね。でミサちゃんは結構回復したよね。60くらいは回復してくれると思うんだけど、36全然違ったもう分からんわ。筋力が欲しいといえば欲しいけど精神も足りてないね。回復するか。そう、能見さんそういえば一応プラ1にはなったけどまだ35レベルのまんまだったな。やる気効果アップが乗ってない、まあ、ちょっとでも経験点増えるからね。これで大吉が出てくれれば小吉。青があるね。あーここか、のみさん。ちなみにこれはもろいくん44か。ほんと44だったら余裕で持っていけそうだけどな。どっちがいいかな。やっぱこっちだな。あーしまった、またコツを何にも見てなかった。連打でのみさんの金得と、まあ、ミサちゃんでね3回後指使ってるんで後指の消化具合は早いですね、さすがに。やっていきましょう。これも精神系の金徳の骸骨はなるべく高めに取っていきたいね。ダブルタックになってないわC の60か。これまたあれだね。潰せるやつだけちょっと見ておこう。パワーヒッターまあ一応置いておこう。ほか、あ特にない。レンタ40-40か。40-40の10ってことは90くらいかかるよね。ちょっと置いとく。競争心精神60か上り調子もな、まあ、きついっちゃきつい。打開は7-8-9。結構かかるね。まあいっか、置いとこう。でこっちを C の60持ってける。1-2-3-4-5-6-7-8-9-10。 はい OK。神宮寺、お前の強化が足りてないからダブルタックになんなかったよ。粘り打ちはまあ2で潰しましょう。でここでまた回復をしてくれますね。成功しないとねちょっと固め打ちが取れないんで、1だとやっぱそれなりに重いんだよね。でこれでまた回復してくれるか。2回目は確かそうだよね、回復したよね。メンタルか。まあタックなんでやっときましょう。精神はね足りなくなりそうなんで撃てよ。ダメか。めった打ちが直取りになるか。ここも勝ちでいきたいからな。どうしよう。俺彼女いるし。あれ今のって金徳だっけ。なんか分かんなくなってきちゃった。永久期間大谷、永久期間大谷くんがいるけど粘り打ちは取る。まあ、全部で経験点6、70くらいだったら
掴んでもいいよね。100近くになると結構厳しいんだよね。おい頑張れ。おお、これはいけるな。15？ これって15だね。まあ、それでもね、全部で60手に入るからね。これ何イベントだっけ。評価が上がって30の経験点か。あー、メンタル45。まあ、2月の1周だけど、取れる時に取っておきましょう。あれ、さっきなんか取ったよね、そういえば。走塁関係は無理だよな、2だと。これももったいなかったね。やたら回復系が来るな。ミサちゃんはね、バレンタインの時にかなり経験点をくれるんで、それ結構でかいっすね。いや、微妙っちゃ微妙だな。デートを進めておきますか。ここでもね、体力は回復しないんで。あ、男にしてください。これはコツでいくか。いぶし銀か。臨床ポイントは結構取れるね。一番臨床58か。こいつさ、よくここにいるよね。別にいいんだけど。で、能見さんの金徳が終わりと。まあ正直ね、気迫ヘッドはね、1でも3でもどっちでもいいからね。あんまり気にしない。ここはまたマジでやることがねえな。妄想するあれでもないからな。ラブパワー狙いでいくか。美味しそうではないか。これはどういうあれなんだっけ。よし、逆境掴んだね。逆境かなり掴めるんだ。パワーが D の56か。どうだ、いけるか。全然いけるな。 C にしとこう、一応。で、ちょっと待って、コツよ。ここら辺は無理。気迫ヘッド、まあ一応取っとこう。逆境はじゃあ取っちゃっていいね。このどこか。いぶし銀の位置、長寿リアスはまあ絶対取るとして、連打となぁ。いぶし銀120くらいか。やっぱちょっときついなぁ、1だと。3まで、まあ持ってけたら持ってくか。本塁生還。また赤いね。E の41か。割と B 職員と溜まってきたからな。いけるか。結構使った。が、これで指導ができる。
おお、バヒター来たね。これはもう掴んでおこう。ストレッチにして進めていきましょう。ここは13%か。やりたいはやりたいね。その前にもうパーヒター読んで OK でしょ。 13% かタックだからね。いや悩むな。無理はしないでおこう。10% 台はね結構危険なんで、まあ、絶対攻めるべきかって言われたら別にそういう場面でもなかったからね。ダブルタックとかで青骨とかが来てれば、まあ、13% だったらやったかもしれないけど。で次の練習はろくなもんがねえな。筋力的にはどうなの、足りてんのかよくわかんねえ。一回妄想する。もうマジやることないんで妄想しよう。呼吸が上がった。メンタルは一人。うん、大谷か。57稼げるのか。コツはでも欲しいね。ちょっとコツにしよう。怪我しに来た。なかなか珍しいの触れたな。あとはうわサブル癖がついた。総合力がようやく C になったのはいいんだけどさ。76は無理だね。監督がいるといえばいるけどな。監督に直してもらうか。いやちょっともう追いしよう。もうサボるのはねマジでストレスになるんで。これってなんかどう、モテモテになって、あ掴んだね。でメンタル、メンタル D57 はいける。上げていこう。 C まで上げるか。じゃあおお、ダブルタックか。なんかやたら経験点高いなと思ったらそういうことか。レーザービームとかいらん。D でいきましょう。レーザービームは4になったらちょっと潰しちゃいますか。よし、切磋琢磨。永久期間大谷か。まあワンタックだからこっちにしましょう。いいね、来てくれたよ。じゃあ固め打ちは取っちゃいましょう。あとは上り上司もね欲しいよね。金徳取れるか分かんないけど。あーおおなんとか点をもぎ取ったな。よしよしよし。青、大谷くんか。まあなんだかんだでねやっぱり大谷くんの永久期間は働いてくれるよね。のみさん、ここはワンタック怪我しにくさ呼んでどこまで掴める。これ2段階ね掴めなきゃいけないからね。まあいいや取ろう。ほんと絶妙だよね、2ずつ上がっていくっていうのが。
うまく考えたもんだよ本当に。意外性メンタルで回復できるか、まあまだベルトも急ぐほどでもないんで。でここはちょっともう体力を減らさない方向でいこう。これはまた回復してくれるかな。で赤いね。いやー B76 は無理だよ、さすがに無理でしょう。まあ普通に教えてもらいますか。早急キャッチャーじゃないだけマシだな。メンタル S92 これは無理だわ。C61 こっちはいける。肩こっちでいこう。こうかけた方もねくれれば最高なんだけど、さすがにそうはいかないよね。今度 B72 とかちょっと無理だね。諸井くん普通に教えてもらうか。じゃあチャンスメーカー、また赤いね。あーこれはこれでいけそうな気がするけど、もうさすがに体力がない。上げておこう。 D くらいにはしとくか。じゃあなんとなく総力も D にしとこう。弾道は3欲しいね。パワーヒッターあるとはいえなんとなく。でミサちゃん最後のデートしましょう。とりあえず上り竜をくれれば。吸血鬼っぽいよねって信じましょう。耐えろよこいつは何にも耐えられねえな今回。じゃあ上り上司は普通に取りますか。パワーヒッターも耐えることができなかったし、金徳も耐えることができなかったし、せめて他のもの。これは大谷くんか。やっぱ KS95 はもう無理だよ。92か。やっぱここはちょっと大谷くんだな。こういう時に助かる。チャンスメーカー。チャンスメーカーはじゃあ取っちゃいましょう。これで3になったんだよね。7番セカンドとか結構悲しいところにいるね。まあめった打ちも取っちゃう。意外性も取ってチャンスメーカーは3だから OK でしょ。さよならはまあ来る可能性があるから置いといて、レーザービームもな取るくらいだったらまあ置いときましょう。あんまりねいらない特能とかは取りたくないんだよね、意味がない特能は。本来だったらねブロックとかもね取りたくないんだよね。ただねかといってブロックを置いとくのもねすげえもったいないしね。ブロック3回掴むんだったらブロック取っておいて他の特殊能力3回掴んだ方がまあ全然有意義ですからね。試合経験点を積んでるのは大谷くらい。他ね45とかになってればね神宮寺くんとかも試合経験点が発動するんだけど、
45だから大谷だけかな。で総合力は B と。やっぱりここでね回復してくれないっていうのがちょっと痛いね。まあ、予選はねもう戦うところは絶対決まってるんで、技術が結構余ってるね。アベレージヒッター2で取っていいか。じゃあ、まあ、次青骨が来たら考えましょう。お待たせいたしました。7番。さあ点を取っていこう。どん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 。7番バッターにしてはめちゃくちゃ打ってるよね。4番とかね昇格しないかな。こいつを7番に置いとくのはもったいないってならないのかね。甲子園の予選とかだったらさ、もう調子のいい人どんどん使ってってもいいでしょう。コツは来てないけどタッグが来てるのでタッグをやりましょう。初か、初練習ですか。だいぶ余っちゃってるからいいから取っちゃおう。あとは守備職人とかね。サヨナラ男も結構でも技術使うのか。守備職人とかもまあ最悪直取りしても良さそうではあるんだけどな。まあショートとセカンドは、まあ、最低でも守備職人欲しいよね。できればねやっぱ魔術師もつけたいんだけど、まあ、今回はそういった編成ではないのでちょっと詰まらされたな。さっきは少し振り遅れたか。あー V スラ。頑張るね、カラスマ。もうスタミナないのに。まあね、野手はね、ほんとストレスなく進めていけるんで、まあ、とはいえね、次あたりはやっぱり投手もやってみますか。神宮寺くんはこのまま指導でいきましょう。打球伸び、打球伸びか。そうか、技術はそれなりにあるからね。今回パワーは C なんだよね、多分。そうだね、 C か。爆速がね重いんだよね。 B にしよう。何気にねここはちょっと鬼門なんですよね。ノーアウトランナー一塁三塁という場面。うわ、僕か、爆速を意識しすぎた。投げた、きた、よし。まあ、今のはねフォークだったんで別にあれなんですけど。先ほどスリーランホームランを放っている宮永、アウトコース高め、爆速ストレート外れてボール。投げた、2球目ストライク。ちょっとこれは手が出ない。第3球を投げた。俺もこれは完全なボール球。カウンター2ボール1ストライクです。ここの爆速を狙っていくか。おら、よーし、まあ、唯一いいところはこの爆速がね狙えるってところですね。追加点のチャンスです。ワンアウトランナー1塁2塁。あ、爆速来るなっていうのがね分かる。シラス、この回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは狙いを定めて、あとはタイミングさえ間違いなければ持っていけるか。パワーヒッター今回あるしね。C でもなんとかなったか。まあまあまあ、でもパワーが高いことに越したことはないんで。
メンタル、メンタル回復しときたいね。やっぱりさて、チャンス、チャンス1はちょっと欲しいな。試合的にサヨナラとかもな、まあ、まだ置いておくのは置いておきましょう。本塁成果を取っていいか、競争心もまあ置いておくは置いておくか。よし、置いといて、仮に決勝まで何にもコツが来なかったら回収していきますか。お待たせしました。シラスリードで3番に格上げしてんな。宮永投げました。リード戦はめちゃくちゃ調子良かったからね。めちゃくちゃ調子良かったって言っても、まあ別に普通なんだけど、一般から考えると、まああんなホームラン打つとね。シラスリードで迎える3回です。先ほどホームランを放った宮永、怪物スラッガーみたいな高校生が予選大会で何本ホームラン打つのかよくわかんないんだけど、3打席連続ホームランとか、それはもうさすがにすごすぎでしょ。打ちました、痛烈、いった、甲子園でさ、だってこんな見せられたらさ、別に1回戦敗退したとしてもドラフトかかるよね。パワープロ的な話じゃなくて現実的な話。青、どっちがいいかね。走塁がねちょっとやっぱ低いんだよね。C に持ってって、まあ、これも C に持ってって、肩を B にして、そうだね、やっぱりちょっともう少し走力欲しいね。走力っていうかピンショポイントが欲しいね。チャンス OK、チャンスはもう上4なんで取っちゃいましょう。で次が最後の練習なんで、まあ何かコツがくればいいかな最後の練習って言ってもここ勝っての話だけど。お待たせしました。バッターは宮永、第1球投げました。インロー際どい球、ボール、バッターよく見ました。フォークで攻めてくるか。投げた、3球目、際どいね。次が4球目、これはボールでしょ。カウントは2ボール2ストライク。第5球投げた、これは全力ストレート、際どいとこに決められた。さあ先制のチャンスを迎えました。2アウトランナー、しかし場面で宮永リベンジは持ってないけど、投球これから2球目、インコース引っ張った、スタンド目カットボールか。第3球を投げた、見送って、いや際どいわ、追い込まれました。今回の北斗くん際どいよ。次は4球目、投げた、外れた、ボール、カウント2ボール2ストライクです。次は5球目、ボール、カウントは3ボール2ストライク。さあ6球目、待て、打ちましたライト前に出る、掴んでダメか、やられてんな。ちょっと待って、0対0で迎える6回です。バッターは宮永、今日は三振とライトフライ、とりあえず1本もう1回待ってこい、持ってきた。シラスリードで迎える8回です。1点リードはちょっと怖い。宮永、ほら、ずれた。これで3アウト。シラス、いやちょっと北斗に抑え込まれたな。ホームラン1本だけか、少な、やっぱもう1本打たないと厳しいよね。そして何もないし、足りなそうなのは、まあ、ちょっともうパワーは B で止めとかないと足りなくなるんで、 B ショポイント上げておくか。で、打撃が A になってるんで、代打の神様だっけ、もらえるはずなんで。
A が複数あると、まあ、その中からランダムになって、もし S が1個あると S が優先されるっていう、そんな感じですね。知らす先制のチャンスです。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で宮永、肩越しにランナー見た、投げました、ノーアウト、カウントはツーボールノーストライク、セカンド牽制球です、タッチはセーフ、二塁はセーフ、これはストレート、よーし、いった、知らす追加点のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー一塁二塁という場面で宮永、無理だね、ボールだし、セカンドランナーちらってみた、これ狙おう、いけなかったか、あーでもなんか諦めてくれた、ボールを追うの、シラスリードで迎える5回です。守る君に変わってるか、宮永ライジンキャノン早かったね。第2球、これは変化球、おお、八島さすが守備範囲が広いな。8回の裏シラス攻撃に入ります。トップバッターは宮永、今日はスリーランホームランを打っています。うお、際どい、第2球投げました、これ入ってくる、よーし、なんとなくその変化球かストレートかっていうのがね、なんていうの、分かるような嗅覚になってくるとそれなりにね打てると思うんですよね。まあ、これはちょっと数をこなすしかないですよね。一番最初やり始めた時も俺もその全打席ホームラン狙うつもりでみたいなの、やっぱり攻略とかに書いてあるんですけど、いやそんな無理でしょうみたいな状態だったからね。そうだよ、ミサちゃん金とくくんなかったんだよ、まあ、しょうがないそれは。でここで A があるんで代打の神様ゲット、まあ、代打の神様だったらね全然取れるんで、まあ、代打とかは育成していく上で、まあ、シラスだったらやっぱり潰してあるはずなんで、7700か、多分8000弱くらいをうろうろする感じかな。ドカーッとはね来ないと思うんですよね、その本当にアヘで組まない限りは。ただその代わり7500から8000くらいは安定して出せるっていうのがシラスかな。これも直撮りするか。守備職人取りたいけど、ちょっと守備を上げておこう、ミートも上げておこう、オール B くらいにはできるか、オール B にして、あとは特殊能力を揃えていきます。でそうすると、まずやっぱり守備職人は直取りで欲しい、あといぶし銀コツ取って、連打もコツ取って、ああこれ取るの忘れた、あぶねえ、精神がなくなったその代わり、打球伸び、まあ、取っちゃおう。で打開で肩を A にしますか。じゃあであとまたちょっと取れるやつ、せっかくだから走塁取っとくって、送球も取ろう。で他取れる特殊能力はなさそうなんで消費していきましょう。パワー取って、肩精神、よしこれいいかな。はい、というところでだいたいまあ安定して作れるっていうところがシラスのいいところですね。でまあ2回連続野手でやったので、次はちょっと投手に挑戦してみようかなと思います。自分はねシラスでね投手を作ったことが1回もマジで1回もないんで初挑戦ですねちょっと試合がめんどくさくなりそうですけれども、まあやっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。